前回のツッコミ、直すのはこのドリル。壁があればその場でできます。壁に向かって立つと頭から出発できません。お尻からしか動けない。ためが勝手に作れる環境です。壁から腕1本分で立って両手をつく。頭の位置は変えずに軸足のお尻にグッと座る。3秒キープで5回です。仕上げは壁を背にしてシャドウ。お尻が壁にちょんと触れてから出発。触れないまま投げていたらまだ頭が先です。壁ドリル30秒、今日からどうぞ。それでも座れない子は前ももが硬いかも。次回はそこを直します。フォローして待っててください。